芝生が大きくえぐれて地面から土が見えています被害があったのは支笏湖温泉の園地内です昨日午前職員が芝生エリアの広い範囲でタイヤ痕や芝生が剥がれた跡を発見し警察に通報しました付近に住む住民によりますとおととい午後10時ごろ車の大きな音や姿を確認していたということです 自然公園の支笏湖支部は自然を傷つけずルールを守って利用してほしいと注意を呼びかけています。